なんかおえつに聞こえたような気がするんだけど。おえ乙女のくしゃみをおえつって言いました今。大丈夫？くしゃみかくしゃみかくしゃみか。くしゃみよ。画面先輩しないよ、もう。急に肩組んできた。先輩のことかばいたかったけど、本当に聞こえた。おえつに？おえつに聞こえた。もう今のリアルダメージ食らってる。今のおえつだった。そんから来た。もうゼロオツですわ我々は。まあでもワンオエツはあったな。ワンオエツあった。ゼロオツ1オエツ。おいバニラ